モグラを取っていきたいと思います。なんか土が、あ、これは、あ、これはすごい、これはちょっともういそうな雰囲気出てますよ。こっから出てきてストーンですよこの瞬間がドキドキしますよ。皆さんおはようございます、アニアです。で今日なんですけども、モグラを取っていきたいと思います。でなぜモグラを取っていこうかと思ったのは、僕の家の庭にモグラの跡っていうんですかね、なんかすごい庭荒らされてるんですよね。なんか地面がボコボコしてるというか。で別に僕はそれを何とも思ってはないんですけど、まあ、多分おそらくはモグラだと思うんですけど、ちょっとふとモグラ見てみたいなと思って。でモグラってどうやなんか捕まえれるのかなとかいろいろ調べたら、なんと捕まえる方法みたいなのがあるらしくて、ペットボトルを半分に切って地面に埋めて、で何かで蓋をして、で夜モグラがそのペットボトルに落ちて捕まえれるみたいなのをネットで調べて出てきたので、今日はねその工程をね動画にしていきたいと思います。そして捕まえれたらね、皆様方にね見ていきたいと思います。ちょっと楽しみですね。早速じゃあ庭で行ってモグラの罠セットしていきたいと思います。次のポイントはここですね。はい、ちょっとねこのブロックがあるんですけど、ここをね開けてみるとこういう風に穴があるんですよね。何かモグラだと思われるこの穴があって、まあ、おそらくモグラではないんじゃないかなと僕は思ってます。このモグラたちをねちょっと捕まえていきたいと思います。捕まるかな、結構ポイントあるんでねいけると思います。あ、でもこの穴はちょっと古いのかな、雪解けの時になんか土が、あ、これは、あ、これはすごい、これはちょっともういそうな雰囲気出てますよ。いや、これいそうだな、これ新しいんじゃないかな、楽しみです。それではね今からスコップのあるところを掘っていきたいと思います。まあ、そこそこ深く掘って仕掛けてっていう形になります。それでは始めたいと思います。行くぜ。それではねペットボトルトラップ仕掛けていきたいと思います。でこうセットしてちょっと見てください、この穴があったんですよね。いやこれモグラでしょ多分。でここ埋めてこっから入ってってストーンですよ皆さん。まあ取れるか分かんないですけどね、ちょっとそんなモグラも単純じゃないと思うんでね、まあ、彼のね目が悪いことをね期待しましょう。結構掘ってみたらここら辺の高さそこそこ高いところに穴とかあって、深いところは穴なかったんですよね。なのでちょっと深さこんぐらいがいいのかなと思います。いやめちゃくちゃ楽しみ、これは。じゃ早速埋めていきたいと思います。埋め終わりました、いいんじゃないですか。こっからこうですよ、よし。であとここに蓋をかぶせてね完成ですよ。うわー、これはちょっと期待大ですね。多分取れると思いますよこれ、多分ですけどいけると思います。 OK、 はい、罠仕掛け終わりました。明らかに不自然ですけど取れると思いますよ。いや楽しみだな、あっちの罠が手応えありますね。それでは捕まるまであとは待ちたいと思います。ご期待ください、楽しみですよ僕も。おはようございます、トラップ仕掛けて2日目です。早速ね確認していきましょう。まあ見た感じ何か
変化はなさそうですね。早速開けてみましょう。この瞬間がドキドキしますよ。いないですね。戻しましょう。形跡はないですね。次、あ、新しい穴ありますよ。ほらこう結構ちょっと分かるか分かりにくいと思うんですけど、荒らされてますね。期待大ですよこれ。いるかもしれません。ここ、あ、こっからこう続いてってますよ。これもしかしたら、でもここに穴があって、ここ取ってますね。ここ取ってますよ。ほらここ避けられてますね。あ、こうですかね多分。あ、これ惜しかったんじゃないですか。これ惜しいですよ多分。わ、これ惜しいな。避けられてるな。あ、惜しい。これは多分惜しい。戻しましょう。これこのままでいいのかな。ちょっと戻しましょう。これワンチャンあるぞ。このこっから行ってる跡がありますね。惜しかったです。次行きましょう。ここも見た感じ変化は周りになさそうですね。開けてみましょう。え、ペットボトルが見えない。これ一番惜しいんじゃないですか。これ穴ここにあって、ペットボトルが、もうペットボトルが埋もれてます。これちょっと惜しいな。惜しいですね。これはこれもしかしたらこの周りに罠を張れば取れるんじゃないですかね。罠増やしたいと思います。アニヤ動きます。罠仕掛け終わりました。まあね、ここ2つは変わらずなんですけど、こっちご覧ください。不自然ですけど4つの罠をね作りました。で、場所なんですけど、とりあえず踏んでみて、なんかの明らかにな空洞があったんですよね。その踏んだ感覚でモグラが取った跡なのかなと思って、で見てください、この三角ポジション。ここ多分ホットスポットだと思うんですよ。おそらく確率変動が起きてますね。はい、ここはちょっと期待ですね。で、そっちの方はなんか毎年ね荒らされてるんですよね。で、ここら辺ちょっとね、なんかあの土が柔らかいのでモグラがね意識しやすいのかな。このようにね罠合計7つですね。いるか世界中にこのモグラを捕まえるためにさ、こんだけ罠をセットする男合計7つの罠ですよ。見てください、これ。あ、明らかに不自然ですよこれ。この7つの罠何やってんだって話ですよ。大の大人が自分家の庭を掘り起こしてモグラを取るためにいろんな試行錯誤して、だがそれがいい、近々取れるんじゃないかと思います。はい、じゃあ明日に期待しましょう。おはようございます。罠仕掛けて2日目ですね。早速確認してみましょう。この罠からいきましょうか。取れるかな、取れてるかな。よし、じゃあ見てみましょう。空振りですね。まあでもね、ここはね一番期待しないところなんで、まあ、ここの次の罠は、周りは見た感じ変化はなさそうですけどね。変化がないことが変化なのかもしれない。開けてみましょう。うん、空振り。ここも昨日ってやっぱ変わってないですね。でも問題は次ですよ。次からが楽しみなんですよ僕は。この寝起きの塔なんですけど、いやマジでドキドキする。ここはどうよ。あ、うわー、惜しいなこれ。昨日に比べてだいぶ変化ありましたよ。
これはマジで欲しい。多分こっから行って入ったのか土屋って、多分このペットボトルがもうちょい深かったら入ってた可能性が高い。でここに穴があって、ここにもあるかな、これ穴入りますね、ここにも、ここにもあって、うわこれはちょっと惜しいな。ここもうちょっとペットボトルが近ければ入ってた可能性ありますね。じゃあ次、いやマジでいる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 、ここは変化はな、いやいやどうだこれ、わからないな、いや変化ない、いやここホットスポットだぞ、ここまだあるんで、まだまだまだたくさんあるんで、ここですよ、次はここです、すぐ近くにあるんでね、こっからこう、まあ、なんかすげえ土の匂いがする、当たり前なんだけど、もう裏の匂いがする、あ観覧注意ゲジゲジが取れてる、でもこいつがもしかしたらモグラの餌になるかもしれない、これは放置しておきましょう、ごめんな、いやゲジゲジ取れたな、いや意外なやつ取れたな、意外なモンスター取れたな、あと2つ、この2つも期待よ、さてさて、あこれ落ちてないか、あの分かるかな、ここに穴がありますね、これ惜しいな、ラストここですよ、ここでいるかいないか、まあいないんじゃないかな、さすがにこんだけ見て惜しいっていうのだけはですね、手応えはあるんですよね、まあおそらくいないんじゃないかな、まあでも開けてみないと分かんないんで開けてみましょう、うんいない、でもこの失敗で分かったことがある、ここが熱いおはようございます、罠仕掛けて3日になります。まあこう見た感じはまあねちょっと変化はなさそうですけど、まあ見ていきましょう、今日は取れるんじゃないかな、まあ天気とかもしかして関係あるんですかね、じゃあ早速ここですよ、まずは開けてみましょう、頼むいてくれ、あうわすごっ、うわダンゴムシめっちゃおる、あーでもここの罠はもう早急に変えた方がいいかもしれませんね、でも全然取れる気配がしてない、ここからはもうここもう見てください皆さん、ここなんか明らかに、まあ、ここにはモグラ来ないなみたいな、まあ荒らされてる跡はあるんですけどね、まあ次行きましょう、ここら辺もちょっとは荒らされてはないですけど、中は見てみてですね、はい空振りと、そうですね変わってないね、うんはいじゃあ次行こう、頼むいて、いる、いる、いない、反応ないところはどんどん罠を変えた方がいいかもしれない、だからそもそもここら辺にいないのかもしれない、てかどこ掘ればモグラの巣にたどり着けるんだろうっていう感じですよね、まず巣があるのかっていうのも疑問ですけど、通るところに罠仕掛けなきゃ意味ないと思うんで、さあどうぞ、いあ、うん、あ、いや変わってない、雨降ったから動き回ってないのかっていうのもあるのかもしれない、昨日の夜とか雨降ってたんで今は天気いいんですけどね、うわうわめっちゃゲジゲジ増えてるやん、観覧注意ですよ、めっちゃゲジゲジ増えてるやん、まあこれ嫌な人は嫌なんでしょうけど、まあ、僕もあんまり見たくはないですね、こういう形状の虫は、トヨ、あ、うん、いや変わってない、変わってないですね、さあラストですよ、一番ここがねもう明らかにホットスポットなんで、ここがラスト、ここが頼みの綱の感はある、否めないそれは、どうよ、うわー惜しいか、うわ惜しい、いないね、いないよね、ここは穴ないだけど、ここは昨日はなかった、いや惜しいな、これなんか対策したいな、でここの穴消えてんな、あ、でも掘ればある、あ、掘ればありますね、どうすっかな、現状打破したいな、これあの現状維持って交代とドギなんですよね、もうよくしていかないと意味ないんで、どうすっかな、奥不景なムグラ取り、ここまでね頭が悩まされるなんて思ってもいなかったですね、ムグラ取りにちょっと罠の位置変えようかな、1つ2つあたり4点ポジションにしなきゃいけないかもしれない、罠設置して3回目の確認か、正確にはどうすかな、ちょっとここら辺の地区にもっと罠仕掛けてみます、
ここほあんまいじんない方がいいよな、ここら辺。ここに穴あって、うん、ちょっと考えておきます。罠の位置を変えてね、今日は置いてましょう。それじゃあお疲れ様でした。おはようございます。4日目ですね。で、今おはようございますって言ったんですけど、実は今日は仕事終わりで夕方に確認してみようかなと思ってます。なんかちょいちょいね、わざのね近くに変化あるんですけど、いませんね。まあこれもね、ちょっと恒例のいないということがね、ちょっと恒例になりつつありますね。2つ目、どうよ、いないよね、いないね、いません。そういえばゲジゲジがいたところ大丈夫かな、あそこ今日増えてるかな、嫌なんだけど、もうゲジゲジ見るところ、ゲジゲジスポット見んの。さあ3つ目、いませんね。てかダンゴムシとか増えてんだ、こうダンゴムシは餌やんないんですかね、ちょっとわからんな。一番のね、僕のホットスポット、ここがね一番ね、なんか変化があるんですよね。頼む、行ってくれよ、いない、いない、ちょっとね、ここら辺がね荒らされてるというか、いじられてはいるんですけど、いないっすね、しょうがない。いや、ゲジゲジスポットみんな嫌だな、まあしょうがない。次来い、いないね、今日もダメかな。お、ミミズさんがいる、今日もダメそうですね。ラスト、このゲジゲジスポット、いやここ開けたくねえんだよな、マジでゲジゲジ増えてるかもしれないから開けてみましょう。いる、いる、見えます、いる、いるいるいる、すいません間違えました。ちょっと待って、取れてる取れてる、いるよねこれ、やっと取れた、モグラ取れた、みんなモグラ取れた、ちょっと待ってちょっと待って、落ち着け、生きてる生きてる、本物だ、え、これモグラでしょ、誰がどう見ても、ちょっとカメラちょっとセットして、このね虫かごに入れてみましょう。これゆっくりで、ここで逃がしちゃいけない、カメラセットして、ちょっと行きますよ、撮りますよ。うわー、怖い、今動いてた、うわ本物だ、あ、見せたいけど見えないね、行きますよ。うわ、生きてる、本物、生きてる、うわマジで、うわー、予想以上ってか、え、想像以上のモグラ、え、これ誰がどう見てもモグラでしょ、生きてる、100% モグラでしょ、これどうしよう、モグラじゃなかったら、取れましたモグラ、やばい、ちょっと近所の人が今近くにいて、 100% ね不審者だと思われるんで、ちょっと一旦声を静かにします。はい、無事モグラ取ることに成功しました。いや、思い出話をね語る前に皆様方に報告がございます。先ほど取れたモグラは今この場にはいません。でその理由を説明させていただくと、この後ですね、あのモグラの動画をね、あの数本撮ろうとしたんですけど、その数本を撮る前にモグラについて調べ物をしたんですけど、モグラって12時間以上胃の中に食べ物がないと死んでしまう生き物らしくて、それを見た時に、あ、僕はもうこれは撮影できないなと思って、あのモグラがいつ食事をして、いつあの罠がかかったかっていうのが正確な時間がわからない以上、あのこれはね撮影はできないなと思って、すぐ逃がすことに
しました。モグラをねじっくりと観察したいと思った方にはちょっと申し訳ないんですけど、ごめんなさい。ちょっとね逃がすことにしました。本当はね僕も観察したりとかねいろいろしたかったんですけど、それはちょっとできないなと思って、はい、本当に申し訳ありませんでした。逃がすという判断にしました。いや、いろいろ調べた結果、あのモグラはおそらくアズマモグラというモグラらしいです。まあ実際ねモグラに詳しい方がいたらあのコメントの方でコメントお願いします。いやーでもね無事取れてよかったですよ本当に。お話しかけて4日で取れたんですけど、いや3日目あたりで正直諦めてましたね。罠の周りに変化はあったんですけど取れるっていう実感がなくて、であの動画では全然気づかないと思うんですけど、いろんな罠増やしたりとか罠をこういろいろ試行錯誤してて、ペットボトルの深さとかいろいろ調節しててやってたりとかして、でもね取れてよかったです本当に。と思ってたより、あの僕の予想はあのあっさり取れたなっていう、もっと1週間ぐらいかかるかもしれないと思ってます。いやー今回ね無事に取れてよかったなっていうのと、あとねなぜ取れたかっていうとね、多分だけどそのモグラって12時間以上胃の中に食べ物がないと死んでしまう動物らしくて、いる本当に土の中で餌をね求めてね動き回ってると思うんですよ活発的に。それで罠の中にゲジゲジがいたおかげでね捕まえることができたのかなと勝手に僕は思ってます。実際はどうなんですかね。モグラあれ嗅覚は良さそうですよね。あの見た感じ鼻すごいクルクルしてて、首回りっていうんですかねが盛り上がってたんで、あの結構前足の筋肉かかってすごいのかなっていう印象でしたね。あと意外に小さかったなっていうこともありますし、ちょっと軽く触ったりとかしてみたんですけど、ハムスターみたいな鳴き声がするのと、多分目が見えてないですね多分ですけど、指をねいろいろ動かしてみても反応はしてなかったので、多分目が見えてないのかと思われます。はい、というわけでねモグラを取ることができて本当に良かったです。いやー楽しかったな。やっぱいろいろね今回の動画、この動画を通じて目標に向かってねいろいろ考えて行動に移して調べ物をして、そして答えが出た結果が出たっていうのね、僕個人的にはやっぱ楽しかったですね。やっぱどんな罠を避けようとかね、どこに罠を避けようっていう工程が僕の中ではね今回楽しかったですね。でそして結果ね取れたので良かったと思います。それではね今回の動画はこれで終わりにしたいと思います。いやー正直満足ですよモグラ取れて。はい、ではこの動画いいねと思った方はチャンネル登録高評価よろしくお願いします。それでは次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。